ありがとうございました。時間が経つのは早いもので、次の曲で最後の曲になりました。最後の曲はジブリ映画の中でも人気の作品、隣のトトロメドレーをお送りします。田舎に引っ越してきたさつき、めい姉妹と子供の時にしか会えない不思議な生き物、トトロとの交流が書かれたこの作品には、トトロの他にも不思議な生き物がたくさん登場します。小トトロ、中トトロ、真っ黒クロスケに猫バス、どのキャラクターもそれぞれ魅力があってとても素敵ですよね。今日は映画に出てくる音楽をメドレーで演奏します。いろんな場面を想像しながら聴いてみてくださいね。本日は暑い中、広島市消防音楽隊ふれあいコンサートにお越しくださりありがとうございました。それではどうぞ。
かい大きな拍手ありがとうございます。それでは最後にありがとうございます。それでは最後にもう一曲だけお届けいたします。昨年大ヒットしたパプリカです。知っている人は手拍子をしながら聴いてください。それではどうぞ。そう音楽隊の皆さん